さんおはようございます。杉本修一です。杉本修一講演会として、今日も朝からね街頭演説をやってみようかなと思います。昨日教員さん試験の一次試験、今日は土曜日ですからやっぱね自転車の数は少ないですね。寂しいもんですよ。車の数も相当3分の1以下でしょう、まあでもちゃちゃってやって、今日もそうですね動画をアップしていこうかなと思います。ちなみにビットコイン4万ドル突破しています。今日朝見たらちょうど爆上げしている最中でしたね。いやすごいですね。3万ドル切ったところ、2万9000ドル台がボトムだったみたいですね今のところ。まあまた下がるか上がるかちょっと分かりませんが、長期投資で、慣れないことですけどね。いってらっしゃい。まあ場数を踏んでいくしかないかなとは思いますので、頑張ってやっていきますよ。じゃあ始めましょうか。レッツドゥディス。皆さんおはようございます。こちらは、杉本修一講演会です。2015年か2016年ぐらいから、無所属で、政治活動を、やっています。2019年に一度統一地方選挙に出馬をして落選をしました。コンセプトは、変わっていませんが、また無所属で挑戦していこうかなと思います。2015年が最後になったんですが、前坂中学校で、勤務をしていました。ですので子どもの未来に投資をするというコンセプトで、頑張っていこうかなと思います。日本の人口もかなり減ってきていますし、日本人の生活の水準を良くするためにも新しい産業とか新しい DX 産業は絶対に必要だと思いますので、起業家支援と子育て支援、この2つにも、力を入れていくべきかなと、考えています。一応自分の経歴としては、通信制の大学で教員免許を取って、ていないので、基本的には答えを覚えるだけの、教育だと思います。教員としては、その方が、やりやすいと思いますが、パンデミックも、今回だけではないと思いますし、答えのない問題がたくさんあるのが21世紀ですから、そういった時代に子どもたちが活躍していけるように必要なスキルは学校の方でもちゃんと教育をしていくべきかなと思います。学校の教員の数も余っていますし、もうちょっときめ細かい教育にしていきたいなと思います。ただビットコインが非常に今日は上がっていました。4万ドルを突破しています。一時期3万ドルを切って2万9千ドルぐらいになっていたんですが、個人的にはもうちょっと下がるかなと思ったらそこがボトムで、今は上昇トレンドです。ボリンジャパンがよくわかんないんですけど、MACD とか RSI は上の方ですから、まだまだ上昇していくのかなと思いますね。アメリカのダウジョーンズとか S&P もマイナス 0.5% ぐらいで、あまりそのビットコイン以外はあまり大きな動きはないのかな、進めていった方がいいのかなと思いますね。シンガポールとかロンドンとか他の都市では 90% 以上の無電柱化を達成しているそうですから、浜松も無電柱化に力を入れて不動産の価値を高めた方がはるかに、市民県民のためになるのかなと思います。市役所の周りだけ無電柱化するのではなくて、もっと効果的な税金の使い方をするべきかなと思います。自分もその2019年に、選挙に落選をしているので、地方議員の仕事とか権限がどこまであるか全く分かりませんが、
まあ、少なくとも前例にとらわれないような、政治を提案をしていけるように頑張っていきたいなと思いますっていますので、まあ、ファイナンシャルリテラシーは少しはやった方がいいかなと思います。まあ、おそらくそのネットの情報によると、今年の4月から新しい学習指導に、是正していく必要もありますので、前例にとらわれないような発想でね、条例案を提出していけるように、頑張っていきたいかなと思います。まあ、2015年の後半ぐらいから2016年だったかな、政治団体を作って、活動を、していますので、まあ、次の、統一地方選挙の無所属で、調整をしていこうかなと考えています。で、選挙に落選した後に YouTube…お疲れ様です。今日は夕方、ホワイトストリートに来ています。まあ、ここでもね少し、街頭演説をやって今日は終了しようと思います。じゃあ、早速始めましょうか。Let's do this。 皆さんおはようございます。こちらは杉本修一講演会です。無所属で、政治活動を、やっています。今週の金曜日に、浜松市の教員採用試験の結果発表が、ありました。子どもの未来に投資をするということです。まあ、それと日本人の生活がね良くなるように、前例にとらわれないような政治を目指して頑張っていきたいなと思っています。で、2019年に選挙があって次はおそらく2023年だと思いますが、まあ、無所属で、また挑戦をしていこうと思っております。よろしくお願いします。ご清聴ありがとうございました。はい、ということでね、まあ、15分ぐらいです。まあ、朝やった動画とくっつけて、今日中に、YouTube の方にアップします。よろしくお願いします。じゃあ今日はねこれで終わります。ちょっと雨、まあ、雨は降らないと思うけどちょっとねポツポツ来ていました。まあ、今日一日、お疲れ様でした。はい、じゃあ終わります。All right guys, thank you for watching. Smash like button and subscribe. Stay tuned, see you tomorrow. Yara, Yoro. Bye.